もピューキーです。今日もトロールコースの一発マリオやっていきますか。で、今日のトロールコース、マリオウェイツフォーシングス2ハプンということで、物によって起こる出来事を待つという意味でしょうか。これね、説明文にマイビッグスオープンスイッチって書いてるからさ、何かしらのスイッチを押してでかい度数を待つと、そういうことだと思うんですよ。なんで僕は今日何かしらのスイッチを押したら待ってみたいと思います。きっとそれがこのコースの攻略法だよ。みんな見てて。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 1.64%。 そうで、コース名に待つって書いてるからさ、スタート直後も待ってみようかなと思います。これで開幕殺しは避けられるよ、きっと。なあ、もうないのか。開幕一生やし。今日はコース名もトロールだと、そういうことなんだね、制作者さん。そっちがそのつもりなら、こっちも本気で生かしてもらうぜ。いや、まだ全然、まだこの上あるもんね。何よ、あなたはダブル花ですか。この右下いけないのかな。頼むカウス様、花。じゃあさ、ここは記録を取って B スイッチを叩かないでドアに入る。これで合ってんのかな。合ってる合ってる。そしてこのガリガリを越えて右に行くか下に行くか。僕は下に行きたいと思います。頼む。はい、どうもこんにちは。もう大体分かったよ。皆さん今から安心して見ててな。このイケメンキングが罠をちょちょっと回避して、かっこいいところをいっぱい見せてあげましょう。なるほど、爆発させろとか、エクスプローション。栄翔失敗したみたいだね。それじゃあここは何もしないでよかったっていうことね。いや、てっきりこのデカキノコ取ると思うよね。まさかボムヘが出てきて行き止まりになるとは思わなかったんですけど。さあ、こっから先音符を踏んでいいのか試乗したいと思います。そして鉄球、いや、キノコじゃん。そしてこの先に行けっていう感じか。いや、なかなか調子いいんじゃない今のところだけ。なるほどね。あの右のブロックの方からファイヤーが出てくるっていうこと。この先は何もなんない。何もないですわ。それじゃあここは右のブロックを叩けば綺麗なお花さんが出るっていうわけね。お花さん積みましたわ。ですがこの先私は一人で行けるんですの。とても不安ですわ。ここは魔法訓練所みたいね。私の得意な炎魔法を生かす時が来たわ。じゃあ行かない。そしてこのまま連続魔法エクスプローション、成功しましたわ。入れませんね。なるほど、左で着火しろっていうことだったのね。姫様、私に任せてくださいませんでしょうか。あなたは竜兵騎士軍竜キング。私はレベルの高いダンジョンを幾度となく攻略してきました。このようなダンジョンを私の手にかかればちゃちゃっと攻略してみせたいと思います。そうね、あなたなら大丈夫だと思うわ。ちゃちゃっとやってみせて。かしこまりー。姫様の依頼いただきました。それじゃあこの竜キング行ってきます。いや、今植物の攻撃を受けてしまいましたけど、かゆいかゆい。雑魚は引っ込んでる。そろそろ真面目にやってっていいっすかね。何今の茶番。それじゃあここはフラワー状態でこのガリガリの下に行ければいいっていうことでしょう。中間ポイントないな。なんか下にありそうな気がするんだけどね。あのバネの場所怪しくない。頼む、ここに中間ポイント。何ですかこれは。いや、合ってる。これで上に行けないかな。え、やった。合ってた合ってた。今中間の音聞こえたね。それじゃあ中間ポイントも取れたし、このドクロリフトに乗っていきますか。そしてこのオンオフはしないでいいよ。あのオンオフは罠だな、きっと。そんでトゲメットかキノコか。もうキノコしかないと思います。このトゲメット乗れるの。あ、乗れるんだね。それじゃあこのトゲメットに乗ってすぐ右のクレーンに行って魚を避ける。そんでこの四角を信用したいと思います。ボキャーン。もう僕は全てを見切りました。この四角の枠に行って一旦左に行く。そしたら今なんか聞こえたよ。なるほど、ツタが出てきてくれるっていうことね。下の土管は絶対罠だよ。些細な音も見逃しませんでした。地獄耳なんですよ僕は。じゃあこの鍵を取ってすぐ上に行く。右下のブロックも怪しいけどね。さあこの土管で合ってるんでしょうか。どうなんだ、頼む、合ってて。絶対違うっぽい。グローブザット、下はキー、あの鍵
ギーを握れっていうことなんかな。やられないし一旦戻るしかないよね。やっぱ右下のブロック開くんじゃない？いや絶対そうだと思うんですよね。多分ここ開くでしょ。ほら来た。さあ進んでいきましょう。上行けたんかな。隠しブロックあったのかな。じゃあこのままどかん進んでいこう。いやなんかこの辺めっちゃ順調に来てるよね。なんだ何をしてくる。僕は何もしないぞ。この顔面狂気が。そんで僕思ってることがあるんだけど、この場所で何もしなかったらいいっていう感じなんじゃないかな。絶対そうだと思うんだけど。さあどうなるのこの子。すいません皆さん、僕すべてお見通しなんですよね。もう何でもかかってくるがいいさ、ムテキングだぞ。さあこっからどうなる。おっせんって書いてたけどさ、上のカキボを倒せっていうことなんかな。なんか死に耐久じゃないよね。めっちゃ見た目死に耐久だけど、あ、なるほど、あのブラパでオンオフを変えてくれるっていうことなんじゃないかな。頼むってまだ邪魔しないでよ。そしてクッパクラウンに乗って上に行ったら何か変わるみたいな。オンオフがあるの、この上は。うわどこ、なるほど、このオンオフを変えて下に行けばいいっていうことね。うわ当たってよかったのかな。チビ状態で行ける。どうなるんだろうね。中間ポイントは、中間が欲しい。頼むパウ様お願いします。来たナイスパウ様。絶対こっちで合ってたと思った。マジかよ。うわ CP0 最初に戻されるみたいな。どうなる。いやここでさ B 押したら合ってるみたいな。下がいやまあまあでも合ってると思う。さっき真ん中にドアとかなかったもん。ほらナイス。どうもありがとうございました。はい、それじゃあ次のコースはこのコース、キャッスル M ということで、魔像の城とそういうことなんじゃないんでしょうか。なんで僕はこのコースをクリアして魔像たちの頂上に立ちたいと思います。何言ってんだろうね。いや何度も言わせてもらうけど、僕ド M 要素全然ないからね。っていうかド S だからね。なんでかド M っていうコメントを多くもらうんですけど、僕ド S だから、本当にド S だから、何度も言うけどド S だから。まあまあそれじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 1.38%。 そんで通常コースで 3D ワールドのスキンって僕あんまり得意じゃないんだよね。他のスキンたちと違ってさ、結構難しくない操作が。そんじゃあこっから本番開始っていうわけか。なるほどね、このドッスンの上をどんどん行けと、そういう。もう分かったよ。さっきはなんでかバネ持っちゃったけど、このバネの上に乗って上のオンオフをして右に行けと。あっつ、結構早めにしたつもりなんだけどね。こっから握り、いやギリギリ、待って待って。あのバッセンめっちゃ速いね。超等超等、面白すぎるねこのコース。こういうの好きだよ。オートスクロール系大体好きなんですけど、そしてこのドッス動くの速いからさ、なるべく早めの行動をしなくちゃいけないね。5分前行動。そしてこれはどうすればいい。叩く。なんもないのか。さっきの場所もう分かったよ。このブロックの上に乗ってオンオフをしろっていうことか。そしてここは幅跳びでオンオフ。そんであそこはヒップドロップをして、そしたら灼熱地獄へレッツゴー。灼熱地獄へレッツゴーじゃねえんだよ。ここは早くヒップドロップしてドッスの上に乗る。そしてもう一回オンオフっていうことか。そんでここはもう余裕。もうここまで来たらもう余裕だよ。もうクリアできるんじゃないんですかね。ここはすぐ上に行けと。そして叩く。何ですかこれは。分かんないってこんなの。それは全然関係ないことなんだけど、ちょっと気になったこと言っていいかな。最近餃子食べた時に思ったんだよね。よくお店の餃子ってさ、うちはニンニク不使用ですみたいな書いてること多いじゃん。でもさ、ニンニクが好きな方にとってニンニクを抜かった餃子ってもう餃子じゃないのよ。もうカッコ仮だよ。もう餃子カッコ仮でできてるのを食べてるわけ。いやほんとそう思わない、ニンニク好きな方。まあ、確かにさ、このご時世さ、マスクの中で臭くならないみたいなあると思うんですけど、でもその匂いがいいのよ。その、あー今日もくっせーなーって。その、ちょっと待ってね、ここマジ集中させて。
餃子の話に夢中になってたんだけど、このコースの制作力マジで高くない？で、スリルと満点とスリルと満点の4点セットだね。さあここでブラックブロッキー絶対入ってたらゴールだったよ。そんでさ、トロールコースとかじゃないで、こういう通常のコースをやってる方ってクリアテイクの時って最初から最後まで見せる方って多くない？あれどうした方がいいんだろうね。さあここでスピーチアップのワンブロック、これでゴールでしょ。きたー、おめでどうもありがとうございました。はい、それじゃあ次のコースは一発マリオ、ケーというこのコース、これすごいよね。ゴール条件はあるんだけど、ゴール前に L 字型の壁を設置してるだけでさ、クリア率は 0.22% なんですよ。多分ユースキンだから、ゴール条件は1回地面から離れたら着地しないでゴールっていうことだと思うんですけど、ほんと素晴らしいこのアイディア。ただそれなのにコース名はケーって、なんでめっちゃ苦労してクリアチェックしたんじゃないのか、すごくもったいない。なんで上アイオンさんをちょっと説教していきたいと思います。上アイオンくん、ちょっと来なさい。なんすかピオセン。なんだピオセンって、ちゃんとピオキング先生って言いなさい。エリセンみたいで言うな。頭のいいお前はなぜ呼ばれたか分かっているんじゃないのか。こんな難しいコースをせっかくクリアして、ケだけってなんだ。マリメ高校を卒業する気はあるのか。いや、ケってまだいい方とは思うんすけど、アからカーソルを動かしただけまだマシじゃないすか。そういうことを言ってるんじゃない、常識的な考えで先生は言っているんだ。だいたいな、名前も上アイオンなのか上アイオンなのか、どっちなんだ。先生いつも迷ってるんだよ、呼ぶときに。あ、それっすね、上アイオン、うん、なんすよね僕。そして常識的ななんとかとか言ってるっすけど、ピオ星が一番ないんじゃないっすか。いつも花とか魚とか叫んでばっかりで、でコース画面からなかなかゲーム画面に行かないし、ピオ星のゲーム実況者全然向いてないっすよ。これ見てる方もさっさ始めろって思ってますよきっと。なんでさっさ始めたらどうすかね、ゲーム説教者さん今なんて言った、もう一度言ってみろ。いやだな、冗談っすよピオ星すいませんね、こんなしょうもない茶番劇をいつもやっちゃって。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 0.22% で、多分ゴール条件、いや、やっぱりそうだよね、一回地面から離れたら着地しないでゴールだよね。でも僕考えてることがあるんだよね。 L 字の先端部分でヒップドロップキャンセルをして、そっからクリリンでゴールポールに掴まれるんじゃないかなって。ちょっと見てて。なんでこっからヒップドロップして、いや違うんだって、これギリギリを狙うのが難しいね。こっからヒップキャンして左、それかさ、ブーメラン方式で行くんかな。こっからクルリンをして戻るみたいな。ちょっと次それでやってってみていい？なんで右にジャンプした後、そっからクルリンしながら左に戻るみたいな、多分今の感じだと思うんだけど。ここさ、上に当たるじゃん頭が。なんでしゃがんでブーメランした方がいいんじゃないかな。こっからこういう風にしていくみたいな。それじゃあしゃがみブーメランでちゃちゃっとクリアしていきますか。いくぜマリー、スーパーミラクルサンダームーンウォークブーメランアタック。クルリンのタイミングちゃんと見極めた方がいいね。2回でやってみよっか。わ、2回は絶対無理だよね。3回かな。次3回でブーメラン方式で戻ってみよう。1,2,3、うわいけそう。あと1回できたらいけるんじゃない。でもさ、てっぺんから4回は無理だよね。こっから、うわ3回しか無理だね。っていうことは、てっぺんより前にもう1クルリン挟んでさ、空中浮遊を長くして、なるべく左に勢いをつけろっていうことなんかな。ちょっとそれでやってみようか。こっから 1,2,3,4、 うわ惜しい。でもさ、ちょっとこの辺隙間あったじゃん。この辺の隙間をもうちょっとあの壁側にマリオを寄せることができれば、ゴールポールに触れたんじゃないのかな。これ相当シビアだよきっと。いや本当にすごい、ジャンプしてクルリンするだけなのにさ、こんなに難しいコースができるなんて、思いつきそうで思いつかないやつだよね。ゴールポールの前に小さい L 字があるだけだよ。それだけなのにこんなに難しくなんの。いや悔しい、本当に悔しいこのコース。でも僕にはクリアできそうにありません。なんでやめていいっすかいや、やめることなんて許されない。みんな見てて、絶対にクリアしてみせるから。30分経ちましたね。もう苦行ですよ苦行この人差し指の第二関節から曲げたみたいなこの壁、本当にどうにかしてくれないかなマジでむずけ。いや本当に一回
回やってほしいね、みんなに。この難しさは伝わんないと思う、この画面だけじゃ。それでもこのコースをクリアするってみんなと約束したんだ。この約束は絶対に破ることはしない。そしてこの最強の壁を倒し、ピオキング改め壁キングに。この動画が良ければグッドボタン、そしてピオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。